その笑顔と親しみやすさで誰からも愛される彼ですが、プロスケーターとしてはさまざまなチャレンジを続けています。今シーズンの新しいプログラムからはどんな彼を見つけられるでしょうか。ノブナリオーダー。サム・スミスのレイミーダウンに乗せて織田信成。彼のスケートの中ではこういうセンチメンタルなナンバーというのはあまりなかったにも思うんですが、いや本当に新しい今までにない表現で、いつもの信成君のようじゃないですね。大切な人との別れを歌った曲、カナダでの練習中に会えなかった奥さんを思う気持ちを乗せて演技したいと話しています。男の愛を情感たっぷりに演じました織田信成でした。織田信成さんでした。今テレビでも大活躍されていてかなり忙しいとは思うんですが、それでこのスケーティングですからね。いやもう彼はねやっぱりスケーターなんですよね、うん、このプロになってさらにこの表現の幅を広げて、今日も本当になんていうんですかね、本当に素晴らしい表現を見せてもらえたなって感動しました。